二の備え破られました。敵の勢いは衰えず、このままでは今は手繰り寄せ引きつけることこそ肝要。我が懐深く踏み込んだ時が武田の最後よ。撃て！北ヶ原は轟音に包まれた。 武田の南岸を打ち込まれ、武田軍は敗走。武田家の要たる重臣たちも次々と散っていった。大量の火器を用いた信長の革新的な戦術は武田軍に決定的な打撃を与え、騎馬を中心とした従来の合戦の様式を大きく変えることになるのである。 承知いたしました。